どうもどうも。いやいや、つかない。ね、走る人を見るようになると、ランナーばっか見てるんですよ。ランナー結構多いですよね。俺北茨城の時高木だったかな。ちょっと前高木だったから、それに行ってんのかなと思った。そう、早く行